嘘つきよってごめんなさい。分かればよろしい。サザエ、お前もいい年をして落ち着きがなさすぎる。すみません。そんなことだからうっかりミスをしたりするんだ。いつも落ち着いておれば何事も心配ない。うん、うん、父さん、その植木だな。いったんうっかりしとった。ペンキを塗り替えているところだった。うっかりミスって誰にでもあるもんだ。